ヨーホー YouTube 谷口まさしです。谷口まさしの YouTube チャンネル TMT、 今回もマインクラフトで遊んでいきたいと思います。それにしてもうちの町の人々はソーシャルディスタンスを全く守ってくれません。はい、前回鉄鉱石祭りの先に待っていたのはとんでもない広さの洞窟でした。そこで拠点をね、新たに作らないとまずいということで一度戻ってきたところで終わったのですが、準備始めました。まずはですね、見てください、生の鶏肉、焼き鳥、調理したウサギ、羊の肉17、生の牛肉8、生の豚肉4、焼いた牛肉4というわけで、あたりそこら中にいた生き物という生き物を狩りまくりました。おそらく動物たちからしてみればゾンビより僕の方が怖かったに違いないと思います。ちょっと待ってください、って聞こえました。ちょっと行きましょう。いるな、何かが。あ、ハスクだ、ハスクだ、ハスクだ、まあハスクだ。よし、このね、砂漠にいるのはゾンビではなくハスクという名前だということもね、ちゃんと調べましても、ダメだ、お前下がってろ、下がってろ、危ないぞ。うん、はい。で、そう、ソーシャルディスタンス。このね、モクモクモクってなってるのはね、なんかどうやらゾンビハスクに触られるとですね、掘るとか、なんか切るとか、そういう能力が少し低下する。あと攻撃力が下がるとか、あとお腹の減りとかが早くなるとか、そういうなんかね、不可抗力がついちゃうっていうやつらしい。で、この肉をいっぱい集めたと同時に、あ、やりましたよ、ほら。チェスト2つ、かまど、ベッド。作業台と。そしてね、やっぱ地下に行くと何がないっていうと木がないんで、木材、丸太などちゃんと集めて、で、ガラスもですね、作りまして、はしご、棒と、これもね、なくなるんで、どうしても松明のために。まあ、石とかは掘れるんで大丈夫でしょうと。うん。てなわけで、早速ですね、作りに行きたいと思います、拠点を。ではレッツゴー。あら、雨が降ってきた。何か嫌な予感がしますね。はい、ここね。いや、前回この辺まで見てる間ぐらいはね、全然余裕だったんだよな。うん、この辺まではね、楽しくやってたんだよな。どっか雲がいるんだよね、確かね。まだいるのかな。あ、いた。お前ずっと溺れてんだね、そこで。こっちにも。うん。まあ、溺れてなさいよ。で、ここだよね。あ、なんか、キュキュンって言った。さあ、着きました。ここですよ。いや、すごい広さ。では、まずここに、うわ、もわーって声聞こえてんもんな。ここに、拠点を作りたいと思います。はい、まずですね、こうやって、まあ、必要最低限のものをこうやって置きました。ここにですね、まあ、壁と、一応、家らしきものをここに一応作りましょう。なんかね、寝てて攻められたら困るんで、じゃあこれからですね、家を作りたいと思います。
はい、てなわけで家ができました。もう簡単な拠点ね、これ。もう中入って、もうベッドとチェストと作業台とかまどがあるだけ。もうちょっとね、一応ガラスもはめ込みましたが、まあすんごい簡単にね、家を作りましたと。こういう感じ、うん、こういう感じ。ちょっとこれさあ、鉄鉱石だ、またちょっと戻れるようにやっぱはしごをつけてこうかな。うん、はしご、これほら、はしごで登れるようにここしときましょう。はしご作りまーす。はい、簡易的ですけどね、はしご作れました。これで多分普通に OK、 上に登って戻ってこられると。でいちいち落っこちないでも降りられると。よし、完璧。では準備は整った。どこから行くかですよね。まあ、こっちは水ね。このけど、この水をまあ塞ぐっていうのは手だよね、こうやってね。そしたらいけるようになるんだもんね、下に。いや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 、わ、これも深いね。なんだあれ、明るいな下。今ね、俺体勢完全に覗き込んでるけどいや、これやべえ。あ、ここがやべえとこだよね。いや、これゾンビスポナーありそうだな。こっちは、いやー、どこもどこもだな。ここが一番行きやすそう。あれ？え、なんか今光ってなかった？気のせい？せか、怖いな。ちょっとここが一番行きやすそうだから、ここから今日は行ってみよう。一応ね、これ石炭も一個ずつ、絶対この地下生活で必要になってくるからね。これもね、資源は大切に取っておきましょう。石のツルハシだけだと取れないこの光は、もちろん多分取れた。金だ、金が取れた、金が取れた、金だ金だ金だ、だぜ。ってことは金の鎧とかが作れるようになるのね。もっとこんなのいっぱい取れたら。金なんてほとんど宝箱でしか見たことなかったぜ。いや、これはすごいところかもしれない。あ、待って、これやばい。これちょっと待ってよ。下に落ちるパティーンだ、ここも。またそうだろう。ほら、チキショー、金取りに来て、金に騙されると。チキロ、この先も行きたいよね。いや、迷うぜ。あ、けどこの先は水になっちゃってんのか。行くしかねえな、これ。金を、俺の金を。
いるなこれ絶対。わ祭りだぜこの辺。いや行くぞ、もう行こう、来い。あれほらやっぱ確実に光ってるよ。これ大丈夫かな。ちょっと待てよ、やっぱこれ戻れるように絶対しとこう。これ戻れる？オッケー。あ、落ちちゃった。さあ。うっそー。あそこ以上じゃない？前に見つけたゾンビスポなんとこ以上じゃない？お、あ、マグマがあんのか。お、すっげえ声聞こえる。どこにいんだよ。ちょっとまずぶっ通してえな。気が気じゃねえぜ。結構声聞こえる。いやぶっ倒してけどさ全然。うわすごい深いんだけど、ここなんなん。いや怖い怖い怖い、すごい。なんかもうサラウンドであたりそこら中から声が聞こえる。よし、鉄鉱石祭りや。最高だぜ。待てよ待てよ、この前の経験を生かせ。いきなり下が開くってことがあるからな。これトラップがあるぞ、この辺。すっげえ声聞こえる。ちくしゃー、どこにいる。いた。ごときにビビる俺じゃねえんだわ。羊羹、羊羹は別にいらねえんだよな。羊羹はいらねえんだよな。ちょっと戻ろう。さっきのとこの下だよね。ここも行ってみよう。よし、嫌がった。いえ、燃えた。燃えたろ。燃えてる。死ぬのかな。死なねえ。嘘やん。その奥もあるんですか？ちょっと聞きたいんですけど。来いや、来いや、来いや、ほら、来いや。奥もあるんですか？お、なんか見えた。あ、金。金だよ、金。金祭りや、今回は。また完全に落ちた。オッケー、オッケー、すげえ、輝いてるぜ。ちなみに俺今どっから来たか全然覚えてないけど大丈夫かな？帰れるかな？お、すっごい取れる金が。
かく広いな。真っ暗じゃねえかよ。ちょっと一回帰りたいな。さすがに深くなってきたよね。しかも登ってってるし、なんか全然わかんねえんだけど、あの拠点まで戻れるかな俺。作ったはいいけど。あ、また声が聞こえる。とにかくさ、あの弓持ってる、なんかあれスケルトン、あいつだけとさ、あの子供が嫌なんだよな。ハイエーから、すげえな、このマインクラフトを作った人がすげえよ、もう。どういう気持ちで作ってんのこれ。ここは行き止まりってことでいいよね。けど声聞こえんだよな。こっちの奥か、あっちか。ちょっと、そろそろ松明も。おっしゃ、まさし大好き鉄鉱石。何なんだろう、ここは何、シンプルにいろんなこういう素材がいっぱい取れますよ地域なのかな。特に何かあのスポナーとかがあるわけじゃなく、広い洞窟みたいなことなのかな。これでも石炭は困らねえだろ、これで。おお、だってこれ相当広いよね。あ、いるな。お、え、やべやべ、いっぱい来た来た、やっぱり来た。ふざけんなよクソが。うわー超怖かった。ちょっと待って、ちょっと待って、シャーシャー。オッケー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 、焦るな焦るな、まずは焦るな、前の俺じゃない。やっぱいきなりいっぱい来た。あるんだ、どっから来た。あ、いた。え、どっから来たんだよ。ここに溜まってたのか、動けなくて。うわすげえいっぱいあるじゃん。祭りの場所はここだ。すげえ最高だぜ。どうせだったらスポーナーあってほしいな。ぶっ壊したいよね。そして何度も言うけど、俺拠点まで戻れる自信がないもん。忘れてたけど、なんかコンパスを作った方がいいよって言われたんだよな。うっそー、ちょっと広すぎない。おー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 、なにこのトラップ、怖え。ちょっと一回拠点に戻りたい気持ちもあんだけどさ、一回拠点に戻れるかもわかんないし、拠点に戻ったらここにまた来れるのかっていう話だよね。いやけどこんだけ取って死にたくねえな。あれ、行き止まり？やったー、なんか行き止まってくれて嬉しい。逆にもうこれ以上はちょっと戻ろう。これは、いや、あ、もうこれちょっと落ちないで戻るとする。こっちね、ごめんね、こっちね。ああ、よいしょ、焦るな焦るな焦るな。これ行き止まりだったとこか。
すげえ戻ってこれた。わあやった。あそんなに進んでなかった実は。あこっちも行ったっけ。行ったんだよね全部ね。よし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 戻ってこれた。はしごが見れた。でこのはしごを登ってで、よかった帰ってこれたよ。けどさこっちもあるしさ、けどこっちはなんか繋がってるっぽいよね。いやいずれにせよOK、 次は逆側に行ってみよう。よし、ちょっととりあえずまずは、はい、かまどに石炭をくべて金鉱石、でででででで金の鍋棒、イエス、オッケーオッケーオッケー、最高。はい、いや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 、何の音？何の音今の？雷の音しなかった？なんか雷の音したよね今。え、何？待てよ、ちょっと今日このこれに荷物置いといて、ちょっと街が心配になってきちゃった。街戻ろう。え、なんだなんだ、さっきすげえ雷ガラーって言った気がするんだけど、めっちゃ怖い。うわすげえ雨降ってる。え、なにこれ、こんなのあったっけ。これ読んだ。え？こっち雨降ってる。こっちめっちゃ雨降ってる。読んだ。何これ？なんだよ、ビビらせんなよ。なんか街でなんかあったのかと思ったじゃん。まあいいや、とりあえず帰ってきちゃったから、とりあえず戻ろう家に。大丈夫、みんな何もなかった？何もない？もうとにかくソーシャルディスタンス守んないね君たち。俺が頑張ってるからだよこの街で。はんはんはん、はん、よし、君子供？子供だよね。わあ、あ、声が違う。かわいい。子供、あ、そこに住んでんの。あ、どうも。挨拶ねえな、おい。この村作ってんのにや、俺が。ああ、ニャーがうちに住んでくれてる。いやー、いいよ、住んで。うん、ほいほい。危ね、殺しそう。うん。じゃあな。というわけで今日はあの大洞窟の探検を少ししましたが、すごかったですね。金がたくさん採掘できる場所だったんだね。しかもやはりね、溜まってましたね。一回焦ったけど、まだまだね、あと2つぐらい行ける場所があったんで、ちょっと次はバケツを持ってね、マグマも一応取りに行こうかな。見たことない鉱石がまだ取れるんじゃないかな。で、まあ、できればナースポーナーあってほしいんだけど、ないかもしんないね。
とはいえ、ちょっとすんげえ雷の音でビビって帰ってきちゃいましたが、今回は次回またあの洞窟のねさらなる先へ進んでですね、いやこれは金の延べ棒だなんだっていうのを、おほらほら、やっぱり雷鳴ってるよ。え、こっちも降り始めた。え、どういうこと、雷気になる。ああ、こっちは降ってる。あれ、こんなとこあったっけ。ここにも洞窟がある。え、しかも光が見える。あ、ちょっと繋がってんの。いや、うわ気になるわ。いやめっちゃ降ってきてんな。今日こっちは大丈夫。ああ、日が暮れちゃう。何だったんだろうあの雷、めっちゃ気になるわ。雷情報、お待ちしております。気にしないでいいのかな。ほらめっちゃ鳴ってるよ。え、こんなの初めてなんだけど。大丈夫みんな、雷だよ。まあいっか、降ってないもんなこっちはな。はい、というわけでね、挨拶の途中でしたけれど、雷ねものすごく気になるんだけど、まあ情報アドバイスあったら教えてください。また次回洞窟探検の途中からね続きをまたやりたいと思っています。最後までご視聴ありがとうございました。谷口正史でした。じゃあねー。